皆さん、こんにちは。アリョーナです。皆さん、お元気ですか？急に寒くなって、私ももう家の中でセーター着ているし、なんならずっとね、毛布の横でいたりはするんですが、本当に冷え込んできましたね。私はすでにですね、雪にも会ってきたんですが、そして本日のテーマなんですが、今日はですね、数日前に私に会ったことをちょっと皆さんと共有したいなと思って、こちらの動画を収録することにしたんですが、実はですね、私が、昨日までか、尾瀬っていう場所にいました。まあ結構尾瀬は有名な場所かと思うんですが、皆さん尾瀬ってわかりますか？尾瀬っていうのはすごく美しい国立公園なんですが、どこにあるかと言いますと、群馬県と福島県の県境ぐらいのところにあって、尾瀬には群馬の方から入ることができれば、福島、具体的には会津の方からですね、会津地方から入ることもできます。結構皆さんからもコメントで、ぜひ尾瀬に行ってみてっていうコメントをですね、たくさんいただいて、今回行ってきたんですが、まあ、その尾瀬で私にあるすごい面白いことがありました。面白いことっていうか、本当に涙が出るくらいに感動したエピソードがありました。多分皆さんもなんかそのニュースとかを見ているとわかるかと思うんですが、今年って冷え込むのが急だったし、早かったし、で雪が降るのも今年は例年に比べて多少早くって、この季節はあんまりその尾瀬もですね、雪が積もらないんですけど、実は今尾瀬でもですね、雪が積もっています。まだ溶けてしまう可能性もあるんですけど、尾瀬周辺の山の上に積もった雪はもうですね、積もって、今年はもう解けないっていう風に聞いております。でですね、このようにですね、予想外の天気っていうことがありまして、私が尾瀬にいる時に私が乗ろうと思っていたバスになんと乗れなくなってしまいました。で、今回私が出発前にバスの時刻表とかを本当にカレンダーで確認してきたんですけど、で、確か大勢の公式ウェブでも見たんですけど、なんとですね、実はお知らせ欄には今バスが雪の影響で一部の路線で止まってるってお知らせも出てたみたいなんですが、まあ、そこはですね、見落としてしまいまして、まあ、結構ですね、私だけじゃなくて他にもそこに気づかなかった方がいたようなんですが、とにかくですね、どういう状況でしたかというと、私は尾瀬の方に、下の方から南の方、群馬の方から入りました。まあ、場所で言うと、大清水という場所があるんですが、大清水という場所から尾瀬に入って、で大瀬を徒歩で渡って反対側の福島側、そこの場所名は沼山峠なんですが、その沼山峠っていうところに抜けて、そこからバスで日の江又村っていう場所までですね、行く予定だったんですけど、まあ、当日に分かったのが、実はですね、この、まあ、沼山峠のバスが止まっていると。はい、じゃあどうするかっていうことで、尾瀬の中にあるビジターセンターに私が相談してきたんですけど、ちなみに先日の尾瀬の状況はこんな感じです。この季節にここまで積もるっていうことは、まあ、基本的にないらしいので、バスもそのような事情を考慮した上で10月30日までの運行となってるんですけど、まあ、今年は少し異常でバスが早く打ち切りになってしまったわけなんですよね。綺麗ですけどね、この景色がね。で、このように困っているのが私だけじゃなくて、もう一人女性の方がいて、その方が福島側に車が置いてあったので、そもそも下の方に戻るっていう選択肢もありませんでしたし、まあ、そこでビジターセンターの方が、であれば私たちとしても安心なので、2人で沼山峠まで、とりあえず予定通りに歩いて、で、沼山峠からバスがなかったとしても、すごい綺麗に整備された車道を2時間半ほど歩くと、やっとですね、一般車両の入れる、その女性の車も止まっている駐車場に出ることもできるので、とりあえず、まあ、そこまで2人で安心なので、車道沿いに歩いてみてくださいっていうふうに言われて、で、その時に、ビジターセンターの方が、でもですね、バスは止まってるんですけれども、
会津橋さんが時々はこういうことがあるとやっぱりお客さんのことが心配なので、普通の一般車両、そう、あのバスが止まったのがやっぱり雪が降ってバスが運行するには少し安全な状況ではなかったのでバスは止まったんですけど、一般車両は全然通れるような状況ではありました。はい、まあ、そこでビジターセンターの方が会津橋さんがやっぱりお客さんのことが心配なので、あのこういう時はよく普通の一般車両の、まあ、会津橋さんの普通の車と5人乗りの車をあの峠まで行かして道路をなんか見て、あのもしも乗れない、バスに乗れなくて困ってる方がいたら乗せるっていう話を聞いて、へーってその時思ったんですけど、まあ、結局は、そのもう一人の女性と二人で沼山峠というところまで歩いて、やっぱりですね、まあ、バスが来そうになかったので、出発しました。で、車道が本当にあの綺麗で、なんかすごい安全そうな感じだし、全然周りもあの綺麗な景色だったから、で時間も全然早かったし、あの特に何の心配もせず歩いたんですけど、そしたらですね、後ろから車が来て、そこには男性2人が乗ってたんですけど、大丈夫ですかって聞かれて、あ、大丈夫ですよって言ったら、あのよかったら乗せますよって、あの僕はビジターセンターで働いてるものですとあのおっしゃってくださって、あ、じゃあぜひお願いします、ごめんなさいって言って乗ったら、あの前に座ってたもう一人の男性が、あ、実は僕もあの乗せてもらいましたって言って、まあ、このようにですね、ビジターセンターの方が私たちを乗せてくださって、この下の方の駐車場まで送ってくださったんですが、やはりですね、そのビジターセンターの方の車に乗ってたら、あの会津バスの車が上に向かっていました、峠の方に。やっぱりあのビジターセンターの方が言った通りで、お客さんのことが心配だから、万が一、まあ、バス乗れなくて歩いてる方がいたら乗せよう、サービスとして乗せようということで、この峠のところ、あの下にある三池っていうところの駐車場と沼山峠のこの10キロぐらいの区間をあのパトロールしたりして、もしも歩いてる方がいたらやっぱりその乗せれるようにしていたみたいで、本当にそれを自分の目で見て、バス会社ってここまでしてくれるんだと思って、もう本当にすごい感動して、でその感動が今でも収まらないので、まあ、このような動画を作ることにしたんですけど、そこで思ったのが、別にこのようにの天気の影響でバスが止まって、で私のように、まあ、それに気づかなかった人がいるっていうのは、まあ、あくまでもですね、これは自己責任で、あの誰かに助けてもらえることを期待しない方が、まあ、一般的なんじゃないかなと思います。でもバス会社から見て、もう人間としてやっぱりお客さんのことが心配なんだってね。だから全然なんでしょう、まあ、別にしなくてもいいことをこうやって優しくしてくれてるから、いやこれはすごいなと思って本当に感動しました。でなんかこの三池っていう場所に結局あの着いて、そこにはその会津バスさんのなんか切符売り場みたいなところがあって、その中に一応会津バスの従業員の方も2名いたんですけど、なんか感動しすぎて、あの会津バスさんありがとうって言いに行っといたんですけど、あのすごい従業員の方が戸惑って、多分何の感謝なんだろうっていう風に受け止めて、あの分からなかったかもしれないんですけど、とにかくまあ自分はね、あの道田センターの方と一緒に下ったんですけど、会津バスさんがこうやってねお迎えしてるから、もうですねこれはすごいことだと思いました。はい、というわけでですね、このようなエピソードが私にあったんですけど、そこであのその日にですね、あのロシア人のもう一人 のよく登山するあの女の子にこの話をしたら、まあ、彼女もすごい感動して、いやこれってやっぱり日本じゃないとあんまりなんかありえないんじゃないかということ でなんか私そこで思い出したのが、まあ、最近山に行くとやっぱりあの緊急事態宣言が解除されて、今は本当に登山する方が非常に増えたんですけど、その山の方に行くバスのバス停に来ると結構みんな並んじゃうんですよね。はい、でもそのみんなが並び始めるとバス会社の従業員の方がみんなをちゃんと数えて、みんなが快適に乗れるくらいのバスの台数を出してくれることが非常に多くて、まあ、もちろんですね、それはあの何でしょう、バス会社さんのお仕事でもあるから
当たり前って思う方もいるかもしれないんですけど、でもですね、例えばバスに乗れなかったとしても、まあそれはある意味早いもん勝ちですから、まあしょうがないですし、まあ乗れなかったら乗れなかったでって感じかなと思ってたんですけど、やっぱりみんなが快適に乗ってちゃんと登山口まで行けるように、こうやってまあ日本のバス会社がいろいろと工夫をして、はい、お仕事をしてくださってるんですよね。私はこのような対応は本当に素晴らしいと思います。なんかすごい人間として心が温かくなります。はい、皆さんはどっか地方でこのようにですね、バスの会社のなんか素晴らしい対応に遭遇したことありますか？何か面白いエピソードがありましたら、ぜひコメントでシェアしてください。でもう一つ、この動画で言いたいのは、なんかこうやって地方のバス会社の対応に感動するとともに、まあ、よくあちらこちらの地方に行く人として、やっぱりですね、そのバス会社の赤字とかそういうのがすごく心配で、特にすぐに思いつく例としては、秋田県にウゴバスっていう会社があるんですけど、まあ私が使う路線といえば田沢湖駅からニュートン線なんですけど、まあ、何度も乗ったことあるんですけど、なんかあれだけ素敵な場所だし結構人は行くんですけど、やっぱりいつバス乗ろうともすごい人が少なくて、なんかね心配になっちゃうんですよね。はい、だから皆さんもぜひ地方に行くときに、自家用車もいいんですけど、こうやって田舎のバス、もしくは自分自身の地元のバスをたくさん利用してあげてください。きっとバス会社さんも喜ぶかなと思います。はい、というわけで、今日は、尾瀬地区の、アイズバスっていうバス会社さんの対応に感動したエピソードについて話してみました。皆さんいかがでしたか？ぜひ感想をシェアしてください。はい、最後まで見てくださって本当にありがとうございました。ぜひチャンネル登録といいねボタンお願いします。また次の動画でもお会いしましょう。ではバイバーイ。バイバーイ。ちなみに優しさに感動したエピソードならね、もう一個あるので、また別の動画でシェアいたします。それも音でしたね。バイバイ。